国ごとの犬の特徴シリーズ南米編。コロンビアファインハウンドは耳が長く下にしだれており、地面の匂いを集めるのに適している。キャンペイロブルドッグはイギリスのブルドッグに比べて機動力が高い。ガウチョシープドッグは英国コリーやオーストラリアンシェパードの血を受け継ぐ犬。シロマンウルグアヨは現在もウルグアイ軍の象徴として公式エンブレムに姿が描かれている。